奥の細道、パイ、松尾芭蕉。月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり。船の上に生涯を浮かべ、馬の口捕らえて老いを迎うる者は、日々旅にして旅を住みかとす。個人も多く旅にしせるあり。 世もいずれの年寄りか、変運の風に誘われて漂白の思いやまず、海浜にさすらえ、小の秋高生の破屋に雲の古巣をはらいて、やや年も暮れ、春立てる霞の空に白川の咳越えんと、そぞろ神のものにつきて心を狂わせ、道祖神の招きにあいて取る者手につかず、 桃引きの破れを綴り、傘のお付け替えて、三里に旧すうるより、松島の月まず心にかかりて、住める方は人に譲り、サンプ風が別所に移るに。草のとも、住み変わるよぞひなの家。表八区を、いりの柱に駆け置く。 やよいも末のぬか、明けぼのの空朗朗として、月は有明にて光を収まれるものから、富士の峰かすかに見えて、上や谷中の花の小杖、またいつかはと心細し、むつまじき限りはよいよりどいて、船に乗り手をくる。 千樹というところにて船を上がれば、禅と三千里の重い胸に塞がりて、幻の巷に離別の涙を注ぐ。ゆく春や鳥なき魚の目は涙。これを八立ての始めとして、ゆく道なお進まず。 人々は途中に立ち並びて、後ろ影の見うるまではと見送るなるべし。今年元禄二とせにや、覆う長度の暗揚ただ仮そめに思い立ちて、御殿に白髪の恨みを重ねといえども、耳に触れて未だ目に見ぬ境、もし生きて帰らばと定めなき頼みの末をかけ、 その日、ようよううそうかという宿にたどり着きにけり、倉骨の肩にかかれるもの、まず苦しむ。ただ、すがらにと出立ちはべるを、神子一恵は夜の防せぎ、浴衣、雨具、墨筆の類、あるは去りがたき鼻向けなどしたるは、さすがに打ち捨てがたくて、 露子のわいとなれるこそ、割りなけれ。室の屋島にケイス。同行空が曰く、この神はこの花桜めの神と申して、富士一体なり。内室に入りて焼きたもう誓いの身中に、微笑みの巫女と生まれたまいしより。 室野屋島と申す。また、煙を読み習わしはべるも、この言われなり。はた、この城という魚を禁ず、縁起の胸、世に伝うこともはべりし。溝か、日光山のふもとに泊まる。主の言いけるよう、 我が名を仏御左衛門という。よろず正直を胸とするゆえに、人かくは申しはべるまま、一夜の草の枕も打ち解けて休みたまえ。という。いかなる仏の徐瀬人道に次元して、かかる草門の骨直巡礼ごときの人を助けたもうにやと、主のなすことに、 心をとどめてみるに、ただ無知無分別にして、正直変故のものなり。豪気木突の人に近きたぐい、気品の性質、最も尊ぶべし。渦木ついたち、小山に敬廃す、その髪、 この小山をふたらさんと書き死を空海大師海岐の時日光と改めたもう潜在未来を悟りたもうにや、今この見光一点に輝きて温楽八光にあふれ市民安堵の住みか穏やかなりなおはばかり多くて筆を差し置きぬ 荒らと,うと青葉若葉の日の光黒神山は霞みか,かりて雪まだ白し,ろしそり捨てて黒神山に衣がえ空空は可愛にしてご五郎と家り場所の下場に軒を並べて 世が浸水の老を助く。この度松島、儀佐方の眺めともに千ことを喜び、かつは気慮の難をいたわらんと、旅立つ暁紙をそりて、墨染めに様を変え、相互を改めて、相互とす。よって黒髪山の区割り、衣替えの虹、力ありて聞こゆ。 二十余丁山を登って滝あり、岩頭の頂より飛竜して白石千岩の壁端に落ちたり、岩窟に身を潜め入りて滝の裏より見れば恨みの滝と申し伝えはべるなり、しばらくは滝にこもるや下のはじめ。 夏の黒羽というところに知る人あれば、これより野えにかかりてすぐ道をゆかんとす。はるかに一村を見かけて行くに、雨降り、日くる。る。農夫の家に一夜を借りて、あくればまた、野中をゆく。そこに野外の馬あり。 草刈るおのこに嘆きよれば、ヤフといえどもさすがに情け知らぬにはあらず。いかがすべきや、されども、こののは獣王に分かれて、ういういしき旅人の道踏みたがえん。あやしゅうはべれば、この馬のとどまるところにて、馬を返したまえ。とかしはべりぬ。 小さきもの二人、馬の後たいて走る。一人は小姫にて、名をさねという。聞き慣れる名のやさしかりければ、さねとは、やえなでしこの名なるべし。空。やがて人里に至れば、あたいをつぼに結びつけて、 馬を返しぬ。黒羽の寛大上坊寺何菓子の方に訪る。思いがけぬ主の喜び、日夜語り続けて、その弟、陶水など言うが、長席務めとぶらい、自らの家にも伴いて、 親族の方にも免れ、日を降るままに、人非日郊外に商用して、犬追う者の後を一見し、ナスの篠原を分けて、玉物の前の古墳を問う。それより八万宮に申ず、与一王義の的を医師とき、別しては我が国の氏神小八万、 と地いしも、この神社にてはべると聞けば、観音とにしきりに覚えらる。狂れば陶水宅に帰る。修験光明寺というあり、そこに招かれて行者堂を廃す。夏山に足田を拝む門出かな。 東国、雲岩寺の奥に、仏頂汚匠、三居の跡あり。縦横の、五尺に足らぬ草のいを、結ぶも悔し、雨なかりせば。と、松の墨して岩に掻きつけはべりと、いつぞや、聞こえたもう。その後、民と雲岩寺に杖を引けば、人々進んで、共にいざない、若き人多く、 道のほど、打ち騒ぎて、覚えずかのふもとに至る。山は奥ある景色にて、谷道はるかに、待つ過ぎ黒く、苔下だりて、渦木の天、今なお寒し。実景作るところ、橋を渡って、山門にいる。さて、かの後は伊豆のほどにやと、 後ろの山によじ登れば、石章の昭安岩窟に結びかけたり、妙善寺の士官、法雲法師の石室を見るがごとし、喫つ,つきも、色は破らず夏子立ち、と、取り合えぬ一句を柱に残しはべりし、これより、 摂生石に行く。寛大より馬にて送らる。この口きの斧の子、誕着餌せよ、と飼う。優しきことを望みはべるものかなと。脳横に、馬引き向けよ、ほととぎす。摂生石は、出湯のいずる山陰にあり。石の毒家、いまだ滅びず、蜂。 蝶の類、マサゴの色の見えぬほど重なりしす。また、清水流るるの柳は、足野の里にありて、他の黒に残る。このところの群衆古法何がしの、この柳、見せ場やな。と、折々に、のたまい聞こえたもんを、いずくのほどにやと思いしよう。 今日この柳の影にこそ立ち寄りはべり連れ。第一枚、植えて立ち去る柳かな。心もとなき日、数重なるままに、白川の席にかかりて、旅心、定まりぬ。いかで都へ、と、頼り求めしも断りなり。 中にもこの席は参観の椅子にして風葬の人心をとどむ。秋風を耳に残し、もみじを面影にして青葉の小津へなお哀れなり。うの花の白たえに茨の花の咲き添えて雪にもゆる心地ぞする。個人冠無理を正し衣装を改めしことなど。 清助の筆にもとどめおかれしとぞ。卯の花をかざしにきの晴れ着かな。空。<noise> とかくしてこえゆくままに阿武が川を渡る。左にねた高く、右に岩木、う馬。 見春の章、日立、下津家の地を栄えて山連なる。影沼というところを行くに、今日は空曇りて物影映らず。須賀川の駅に東急というものを訪ねて四五日とどめらる。まず、白川の席いかに越えつるや、と問う。 ちょうどの苦しみ、信心疲れ、かつは風景に魂奪われ、階級に腹綿を立ちて、はかばかしゅう思い巡らさず。風流の、はじめや奥の田植え歌。無下に吠えもさすがに。と語れば、脇、第三と続けて三巻となしぬ。この宿の傍らに、 大きなる栗の木陰を頼みて、世を糸うそうあり。土地拾う宮山も書くやと、静かに覚えられて、物に書きつけはべる。その言葉。栗という文字は西の木と書きて、裁縫浄土に頼りありと、行儀菩薩の一生、杖にも柱にも、この木を用いたもうとかや。 人の世の見つけぬ花やのきの栗。東急が宅をいでてごりばかり。日和田の宿を離れて浅香山あり。道より近し。このあたり沼大し。勝見かる頃もやや地高なれば。 いずれの草を花かつみとは言うぞと、人々に尋ねはべれども、さらに知る人なし。沼を尋ね、人に問い、かつみかつみ、と尋ねありきて、日は山の葉にかかりぬ。二本松より右に切れて、黒塚の岩や一見し、福島に宿る。 はれば忍文字釣りの石を訪ねて忍の,の里に行くはるか山陰の小里に石半ば土に渦もれてあり里のわらべのきたりて教えける昔はこの山の上に羽べりしを行き来の人の麦草を荒らしてこの石を試み羽べるを憎みてこの谷に突き落とせば 石の表、下様に伏したり、という。さもあるべきことにや。さなえとる、手元や昔、のぶずり。月の輪の私を越えて、瀬の上という宿に居ず。佐藤正治が旧跡は、左の山際。 一里半ばかりにあり。飯塚の里、鯖渡と聞きて、尋ね尋ね行くに、丸山というに尋ね当たる。これ、生事が休館なり。ふもとに大手の跡など、人の押し売るに任せて涙を落とし、また、傍らの古寺に一家の石碑を残す。 中にも二人の嫁が知るし、まず哀れなり。女なれども、海外式なの世に聞こえつるものかなと、たもとを濡らしぬ。だるいの石碑も陶器にあらず。寺に入りて茶をこえば、ここに義ねのたち、弁慶がおいをとどめて重物とす。おいもたちも、 さつきに飾れ、神みのぼり。さつきついたちのことなり。その世、飯塚に泊まる。入れ湯あれば、湯に入りて、宿をかるに、土座にむしろをしきて、怪しき貧かなり。ともし火もなければ、いろりのほかげに寝所を設けて伏す。 夜に入りて、雷、雨しきりに降りて、伏せる上より森り。飲み、蚊にせせられて眠らず、持病さえ起こりて、消え入るばかりになん。短世の空もようようはくれば、また旅立ちぬ。なお夜の名残、心進まず、馬借りて、氷の駅にいずる。 遥かなる行く末を抱えて、かかる病、おぼつかなしといえど、気流変度の暗柄、写真無常の観念、道路に指南、これ天の命なりと、気力いささか取り直し、道縦横に踏んで、だての大軌道を越す。あぶみずり。 白石の城を過ぎ、笠島の氷にいれば、唐の中条実方の塚は遺族のほどならんと人に問えば、これよりはるか右に見える山際の里を、箕輪、笠島と言い,い、道祖人の社、片見のすすき、今にあり、とおしう。この頃の寂だれに、道糸足く、 見つかれはべれば、よそながら眺めやりてすぐるに、みのは、かさしまも、さみだれのおりに触れたりと。かさしまは、いずこ、さつきの、ぬかりみち。岩沼に宿る。竹熊の松にこそ、目さむるちわ忘れ。 根は土際より二木に分かれて、昔の姿、失わずと知らる。まず、動員奉仕思い出ず。その紙、六つの紙にて下りし人、この木を切りて、名取川の橋食いにせられたることなどあればにや、松はこの度後もなし。とは読みたり。よよ、 あるは切り、あるいは植え継ぎなど世しと聞くに、今はた、地とせの形整いて、めでたき松の景色に何はべりし。竹熊の、松見せもうせ、く桜。と、巨白というものの選別したりければ、桜より、松はふたきをみつき越し。 名取川を渡って仙台にいる。あやめふくひなり。旅宿を求めて四五日登竜す。ここに学校買え物というものあり。いささか心あるものと聞きて知る人になる。このもの、年頃定かならぬ名所を考えおきはべればとて、ひとひ案内す。宮城野の萩、 しげりあいて、秋の景色を思いやられる。たまだ、よこの、つついちがおかは、あせびさくころなり。日陰ももらぬまつのはやしにいりて、ここをきのしたというとぞ。むかしもかくつゆふかければこそ、みさぶらいみかさ。とはよみたれ。 薬師堂、天神の宮城など拝みて、その日は暮れぬ。なお松島、塩釜のところどころ絵に描きて送る。かつ、今度染めをつけたるわらじ、二足花むけす。さればこそ、風流の知れのここに至りてその実を表す。あやめぐさ 足に結ばんわらじのを、かのガトに任せてたどりゆけば奥の細道の山際に塗布のげあり今も年々塗布のが菅もを整えて国主に剣ずといえり壺の石踏み市川村多賀野城にあり 壺の石踏みは高さ六尺よ、横三尺ばかりか、苔をうがちて文字かすかなり、死い国会の数理を記す、この城、仁期元年、安勢鎮守府、将軍、大野の阿孫、あず人の奥所なり、天平法治六年、 三義東海、東山節都市、同じく将軍、江見の阿尊、朝刈り修造、四す一日、とあり、正武皇帝の御時にあたれり、昔読みおける歌枕、多く語り伝うといえども、山崩れ、川流れて、道改まり、 石はうずもれて土に隠れ、木は置いて、若きに変われば、時移り、よ変じて、その後確かならぬことのみを、ここに至りて疑いなき潜在の形見、今眼前に、個人の心を気にす。暗雅の一徳、存命の喜び、気流の老を忘れて、涙も、 おつるばかりなりそれより野田の玉川沖の石をたずぬ末の松山は寺をつくりて松松山という松の相合皆墓原にて羽をかわし枝を貫るちぎりの末もついには角のごときと 悲しさも勝りて塩釜の裏に入り合いの鐘を聞くさみだれの空いささか晴れて夕づくよかすかに間がきましまもほど近し天の小舟こぎつれて魚わかつ声声に砂で悲しもと読みけん心も知られて糸と哀れなり その夜めくらほうしのびわを鳴らして屋上るりというものを語るいけにもあらずいにもあらずひなびたる調子打ち上げて枕ちこをかしましけれどさすがに変度の威風忘れざる者から首相に覚えらる早朝 塩釜の明神に儲ず。国主最高せられて、宮柱太しく、祭典きらびやかに、石の膝端、旧人に重なり、朝日、明けの玉垣を輝かす。かかる道の果て、人道の境まで、心霊新たに増しますこそ、我が国の風俗慣れと、 ととけれ。ぜんに古きとうありねの扉の表に文治三年びのうきしんとあり五百年来の面影今目の前に浮かびてそぞろに珍しい彼はゅう中高のしなり 仮名今に至りて、慕わずということなし。誠に、人よく道を務め、義を守るべし。名もまた、これに従う。と言えり。日、すでに五日かし。船を借りて松島に渡る。その愛、二里余り。お島の磯につく。 そもそも、ことふりにたれど、松島は、不走第一の降風にして、およそ童貞西功を恥じず。東南より海を入れて、江の内三里、石膏の牛をたたう。島々の数を尽くして、そば立つ者は天を指さし、伏す者は波に腹ばう。あるは二重に重なり、三重に畳みて、 左に分かれ右に連なる。追えるあり抱けるあり、自尊愛すが如とし。松の緑細やかに、潮を潮風に吹きたわめて、屈曲おのずからためたるが如とし。その景色妖然として、美人の看汗を装う。ちはやぶる神の昔、 大山積みのなせる技にや、造花の天候、いずれの人か筆を振るい言葉を尽くさん。お島がが磯は地続きて海にいでたる島なり、雲後ご禅時の別室の跡、座禅石などあり、はた、松の木陰に世をとう人もまれまれ見えはべりて、落ち葉、松笠など、 うち煙たる草のいより静かに住みなし、いかなる人とは知られずながら、まず懐かしく立ち寄るほどに、月海に移りて、昼の眺め、また改む。高所に帰りて宿を求むれば、窓を開き、二階を作りて、風雲の中に旅ねするこそ、怪しきまで、絶えなる心地はせらるれ。 松島屋、鶴に身をかれほととぎす。空。夜は口を閉じて眠らんとして居寝られず。旧安をわかるる時、外道松島のしあり。原安的松が浦島の和歌を送らる。袋をときて、今宵の友とす。かつ三風、直死がほっくあり。 十一日、随岩寺に坊ず。当時三十二世の昔、マカベの平城を出家して日東、貴重の後解散す。その後に、雲後禅寺の特下によりて、七道、イラカ改まりて、紺碧将軍、光を輝かし、仏土成就の大伽藍とはなれりける。かの見物ひじりの寺は、 伊豆国に屋と伝わる。十二日、平泉と志、姉派の松、お代の橋など聞き伝えて、人石稀に、地と数行の行き交う道、そことも湧かず、ついに道踏みたがえて、石の巻という港に居ず、小金花咲く、と読みて盾て祭りたる金火山海庄に見渡し、 数百の海鮮入り江に集い、人家地を争いて、かまどの煙立ち続けたり、思いがけずかかるところにも来たれるかなと、宿からんとすれど、さらに宿かす人なし。洋々窓しき小家に一夜を明かして、あくればまた、知らぬ道迷いゆく。袖の渡り、小渕の巻。 魔の茅原など、よそめに見て、はるかなる包みをゆく、心細き長沼に沿うて、問い間というところに一宿して、平泉に至る。その間二十よりほどと覚えう。三代の絵を一水のうちにして、大門の後は一里小方にあり。 秀平があが後は伝野になりて、金景山のみ形を残す。まず高立に登れば、北上川南部より流るる大河なり。衣川は泉が城をめぐりて、高立の下にて大河に陥る。安平らが旧石は衣が石を隔てて、南部口を差し固め、 絵ぞを防ぐと見えたり、さても義心すぐってこの城にこもり、光明一時の草むらとなる。国破れて山があり、城春にして草青みたり。と、傘打ちしきて、時の移るまで涙を落としはべりぬ。夏草や、つわものどもが夢のと 呂の花に、金ふさみうる白がかな。空。かねて耳驚かしたる二度を会長す。教堂は三庄の像を残し、光堂は三代の羊を収め、三尊の仏を暗示す。七宝散り伏せて、玉のとぼそ風に破れ、黄金の柱創設に朽ちて、 すでに大敗空虚の草むらとなるべきを、紙面新たに囲みて、いらかを置いて、風雨をしのぐ。しばらく潜在の形見とはなれり。さみだれを、振り残してや光堂。南部、道遥かに見やりて、岩での里に泊まる。小黒崎、 水のおじまをすぎて、なるごのゆよりしとまえのせきにかかりて、でわのくににこえんとす。このみち、たびびとまれなるところなれば、せきもりにあやしめられて、ようようとしてせきをこす。お山やまをのぼって、ひすでにくれければ、ほうじんのいえをみかけてやどりをもとむ。 三日風雨荒れて、吉なき山中に登竜す。飲みしらみ、馬の死とする枕元。主の言う、これより出羽の国に、大山を隔てて、道定かならざれば、道しるべの人を頼みて、小ゆべきよしを申す。さらばと言いて、人を頼みはべれば、 屈強の若者、反り脇差しを横たえ、歌詞の杖を携えて、我々が先に立ちてゆく。今日こそ必ず、危うき目にも会うべきひなれと、からき思いをなして後についてゆく。主の言うにたがわず、鉱山心身として、一丁声聞かず、この下闇茂り相手、 夜行くがごし、うんたんに土降る心地して、しの中踏み分け踏み分け、水を渡り岩につまずいて、肌に冷たき汗を流して、もがみの章に居す。かの穴いせしおのこの言うよう、この道必ず舞踊のことあり、つつが脳を送り参らせて幸せしたり、と、 喜びて別れぬ。後に聞きてさえ、胸とどろくのみなり。尾花沢にて、政府というものを尋ね。彼は止めるものなれども、志いやしからず。都にも折か通いて、さすがに旅の情けをも知りたれば、 日頃とどめて、ちょうどのいたわり、さまざまにもてなしはべる。涼しさを、我が宿にして眠るなり。はい,いでよ、い屋がしたの引きの声。眉吐きを、面影にしてにの花。 古賀井する人は古代の姿かな。空。山形寮に隆舎寺という山寺あり。自覚大師の回帰にしてことに聖寛の地なり。一見すべきよし、人々の進むるによりて、尾花沢より取って返し、その間、ななりばかりなり。 いまだくれずふもとのぼうにやどかりおきてさんじょうのどうにのぼるいわにいわをかさねてやまとししょうはくとしふりどせきおいてこけなめらかにがんしょうのいんいんとびらをとじてもののおときこえずきしをめぐりいわをはいて 仏閣を廃し、かけい弱膜として、心澄みゆくのみ覚ゆ。静かさや、岩にしみいる蝉の声。最上川の乱と、大石だというところに日和を待つ。ここに古き廃海の種こぼれて、 忘れぬ花の昔をしたい、露閣一斉の心を和らげ、この道に探り足して、進古二道に踏み迷うといえども、道しるべする人しなければと、割りなき一巻き残しぬ。この度の風流、ここに至れり。最上川は、道の区より入れて、山形を皆上とす。 ごてはやぶさなどいう恐ろしき難所あり。板敷山の北を流れて、果ては坂田の海にいる。左右山を追い、茂みの中に船を下す。これに稲積みたる親、稲舟というならし。白糸の滝は青葉のひまひまに落ちて、千人堂、岸に望みて立つ。 水みなぎって、船あやうし。さみだれを、集めてはやし、もがみがわ。六月三日、羽黒山に登る。寿司佐吉というものを訪ねて、別当代、えがくあじゃりにえつす。南だりの別院に宿して、 連民の情け細やかにあるじせらる。四日、本坊において、徘徊工業。ありがたや、雪をかおらす南谷。五日、権限に申ず。登山開白、農女大師はいずれの世の人ということを知らず。演技式に、 宇宙里山の神社とあり、諸者黒の字を里山となせるにや。宇宙黒山を中略して羽黒山というにや。ではと言えるは鳥の毛羽をこの国の貢ぎ物に立て祀る、と不時にはべるとやらん。合参湯殿を合わせて散々とす。 当時、武功東映に属して、天台士官の月明らかに、縁ゆずうののりの灯火掲げそいて、僧帽胸を並べ、修験行房を励まし、霊山霊地の原稿、人尊びかつ恐る。繁栄とこしないにして、めでたきお山と言いつべし。八日、合山に登る。 言うしめ、身に引きかけ、法冠に頭を包み、合力というものに導かれて、運無三期の中に氷節を踏んで、登ること八里、さらに日月行動の雲冠にいるかと怪しまれ、息絶え、身凍えて、頂上に至れば、火没して月現る。笹を敷き、死のう枕として、 伏してあくるを待つ、火入れて雲きうれば湯殿に下る谷の傍らに火事小屋というありこの国の火事冷水を選びてここに決済して剣を打ちついに合参と姪を切って世に称せらるかの稜線に剣を睨ぐとかや 干渉、曝屋の昔を慕う。道に観音の週朝からぬこと知られたり。岩に腰掛けてしばし安らうほど、三尺ばかりなる桜の蕾、半ば開けるあり。降り積む雪の下にうずもれて、春を忘れぬ遅桜の花の心割りなし。炎天のバイ ここに香るがごとし。行尊僧城の歌の哀れもここに思い入れて、なおまさりて覚えゆ。そうじてこの山中の未災、行者の方式として多言することを禁ず。よって筆をとどめて記さず。棒に帰ればあじゃりの求めによりて、 三山巡礼の句九,九短冊に書く涼しさやほの三日月の羽黒山雲の峰いくつ崩れて月の山語られぬ湯殿に濡らす田元仮名湯殿さん ぜに踏む道の涙かな。空。羽ろをたちて、鶴岡の城下、長山う重うというものふの家に迎えられて、ひと一巻あり、先ちもともに送りぬ。川船に乗りて、か田の港に下る。 沿岸不玉というくすのもとを宿とす。厚見山や福浦かけて夕涼み。暑き日を海に入れたり最上川。鉱山水陸の風光、数を尽くして今北型に放寸をせむ。 坂田の港より東北の方、山を越え、磯を伝い、磯子を踏みてその際十里、日陰やや傾く頃、潮風まさごを吹き上げ、雨朦朧として町海の山隠る。暗中に模索して、雨もまた来なり、とせば、うごの生殖また頼もしきと、天のと屋に膝を入れて、 雨の春る,るを待つ。その明日、天よく晴れて、朝日華やかに差し譲るほどに、岐阜型に船を浮かぶ。まず農園島に船を寄せて、三年遊居の後を飛ぶらい、向こうの岸に船を上がれば、花の上漕ぐ、と読まれし桜のおいき、採行法師の肩身を残す。 高章に見捧ぎあり、神宮皇宮の御墓という、寺を看板樹児という、このところに行合ありしこと未だ聞かず、いかなることにや、この寺の宝城に座してすだれを巻けば、風景一丸のうちに着きて、南に町会、天を支え、その影移りて絵にあり、 西はむやむやの席、道を限り、東に包みを築きて、秋田に通う道はるかに、海北に構えて、波打ち入るところを塩越という。江の中央一里ばかり、面影松島に通いて、また異なり。松島は笑うがごとく、久方は恨むがごとし、 寂しさに悲しみを加えて、死生魂を悩ますに似たり。岐佐型や、雨に静止が寝布の花。潮こしや、鶴はぎぬれて海涼し。祭礼。岐佐型や、料理何食う神祭り。空。 天の矢や戸板をしきて夕涼み定時岩礁にミサゴの巣を見る波越えぬちぎりありてやミサゴの巣空坂田の名残日を重ねて北陸道の雲に臨む揚々の重い胸を痛まして か賀のふまで百三十里と聞く。根津の咳をこゆれば、越後の地に歩みを改めて、越中の国一振りの咳に至る。この間九日、諸室の老に真を悩まし、病い起こりてことを知るさず。踏み月や、六日も常の世には似ず。 荒海や佐渡に横たう天の川。今日は親知らず、子知らず、犬戻り、駒返しなどいう、北国一の難所を越えて疲れはべれば、枕引き寄せて稲たるに、一間隔てて表の方に、若き女の声二人ばかりと聞こゆ。 年をたるおのこの声も混じりて物語するを聞けば、越後の国新潟というところの遊女なりし。伊勢三宮するとて、この席までおのこの送りて、明日はふるさとに返す踏みしたためて、はかなきことづけなどしあるなり。白波のよするなぎさに身を放らかし、 まのこの世をあさましゅう下りて、さだめなきちぎり、日々の強引。いかにつたなしと、もの言うをきくきく寝入りて、明日旅立つに、我々に迎いて、行方知らぬ旅路のうさ、あまりおぼつかのう悲しくはべれば、見え隠れにも恩後をしたいはべらん。衣の上の恩情けに、 大事の恵みを垂れて決演させたまえ、と涙を落とす。不憫のことにははべれども、我々はところどころにてとどまる方を多し、ただ人の行くに任せて行くべし、神明の過去、必ずつつがなるべし、と言い捨てていでつつ、哀れさしばらく山ざりけらし、 一つ屋に、遊女も寝たり、萩と月。空に語れば、鍵とどめはべる。黒部四十八ヶ瀬とかや、数知らぬ川を渡りて、名古という裏に居ず。タコの藤波は春ならずとも、初秋の哀れ問うべきものをと、人に尋ねれば、 これより五里、磯伝いして向こうの山陰にいり、天のとまぶきかすかなれば、足のひとよの宿かすものあるまじ、と言いどされて、加賀の国にいる。わせのかや、分け入る右はありそうみ。うの花山、栗からがにを越えて、 金沢は七月中の五日なり。ここに大阪より通う商人、箇所というものあり、それが旅宿を共にす。一生というものは、この道に透ける名のほのぼの聞こえて、世に知る人もはべりしに、こぞの冬、創生したりとて、その兄、追善を催すに。 塚も動け、我が鳴く声は秋の風。ある草案にいざなわれて。秋涼しい、い手ごとに向けや売りなすび。途中銀。赤々と、日は釣れなくも秋の風。 小松というところにて、塩らしき、なや小松はぎすすき。このところ、ただの神社に申ず、さねもりが株と西の切れあり、その紙、源氏に属せしとき、吉友公より、たまわらせたもうとかや、下にも、 ひらさぶらいのものにあらず、まびさしより吹き返しまで、きくから草の彫り物、小金をちりばめ、たつ頭にくわがたうったり、さねもりうちじにののち、木曽の義仲願上に添えて、このやしろに込められはべるよし、 樋口の二郎が使いせしことども、間の当たり縁起に見えたり。無残やな、兜の下の霧ギリス。山中の入れ湯に行くほど、白根がだけ後に見なして歩む。左の山際に観音堂あり。 火山の法王三十三所の巡礼遂げさせたまいての後、大事大悲の像を安置したまいて、名たと名付けたもうとなり、なち谷組の二次を分かちはべりしとぞ、奇跡さまざまに古書を上並べて、かやぶきの衝動、岩の上に作りかけて、首相の土地なり、 石山の石より白し秋の風。でゆに欲す。その子ありまに継ぐという。山中屋、菊は倒らぬ湯の匂い。主とする者は、めの助とて、いまだ衝動なり。彼が父、 徘徊を好み、楽の提出、弱敗の昔、ここに来たりし頃、風雅に恥かしめられて、楽に帰りて、低徳の門人となって世に知らる。孔明の後、この一孫、判事の領を受けずという。今更昔語りとはなりぬ。空は腹をやみて、 伊勢の国長島というところにゆかりあれば先立ちてゆくに、ゆき行ゆきて倒れ伏すとも萩の原、空。と書き置きたり、ゆくものの悲しみ、残るものの恨み、石符の分かれて雲に迷うがことし、世もまた、 今日よりや書きつけけさんかのつゆ大聖寺の城外全聖寺という寺に泊まるなお加賀の地なり空も前の世この寺に泊まりて世もすがら秋風聞くや裏の山 と残す一夜の隔て千里に同じ我も秋風を聞き手狩猟に伏せば曙の空地高度胸を越え済むままに昭晩なって直通にいる今日は越前の国へと心想卒にしてどうかに下るを若き騒土も紙硯を抱え 木曽橋のもとまで追いきたる。折伏、丁寿の柳散れば。庭吐きて、井手葉や寺に散る柳。とりあえぬさまして、わらじながら書きつつ。越前の境、吉崎の入り江を船に差をさして、塩越の松を尋む。 世もすがら、嵐に波を運ばせて、月を垂れたる血起こしの末。最強。この一種にて数計尽きたり、もし一弁を加うる者は、無用の指を立つるがごとし。丸岡天龍寺の長老。 古き血並みあれば尋ぬ。また、金沢の北史というもの、りそめに見送りて、このところまで死体来る。ところどころの風景にすぐさず思い続けて、折伏哀れなる作為など聞こゆ。今すでに別れに望みて。物書きて扇引きさく名残かな。 五十町山に入りて永平寺を来す。道元前地の御寺なり。宝器千里を避けて、かかる山陰に跡を残したもうも、尊きゆえありとかや。福井は三里ばかりなれば、夕下したためていずるに、黄昏かれの道たどたどし。 ここに東西という古き因子あり、いずれの年にか江戸に来たりてたずぬ、はるかととせあまりなり、いかに老いさらぼいてあるにや、はたしにけるにやと人にずねはべれば、まだ存命して、そこそことおしう。市中ひそかに引き入りて、あやしの小家に夕、夕顔。 へちまの生えかかりて、毛糸、母木木にとぼそを隠す。さてはこのうちにこそと角を叩たたけば、わびしげなる女のいでて。いずくより渡りたもう同心のごぼうにや。あるじはこのあたり、なにがしというものの型に行きぬ。もしようあらば尋ねたまえ。という。 彼が妻なるる。べしと知らる昔物語にこそかかる風情ははべれとやがて尋ねあいてその家にふたよ泊まりて明月は敦賀の港にと旅立つ東西も共に送らんと裾しゅうからげて道のしおりと浮かれたつ よううし白根がだけ隠れて、ひながだけ現る。むずの橋を渡りて、たまえの足はほにいでに蹴り。うぐいすのきを過ぎて、とう峠をこゆれば、日かえるや山にはつかりを聞きて、十四日の夕暮れ、鶴がのつに宿を求む。その夜、月ことに晴れたり。 明日の世も書くあるべきにや、といえば、腰地の習い、なお名やの陰性はかり方し、と、主に酒勧められて、慶の明人にやさんす、重愛天皇の五病なり、斜刀噛み錆びて、松の子の間に月の森入りたる、お前の白さ、下をしけるがごとし、 その紙、遊行二世の証人、対岸発起のことありて、自ら草を刈り、土石を担い、泥泥を乾かせて、三景往来のわいなし。これい今に絶えず、神前にマサゴを担いたもう。これを遊行の砂持ちと申しはべる。と、 亭主の語りける月清し湯行の持てる砂の上十五日亭主の言葉にたがわず雨降る明月や北国日和定めなき十六日 空晴れたれば、マスオの小概拾わんと、色の浜に船を発す。階な七里あり、天や何菓子というもの、割子、支えなど、細やかにしたためさせ、下べあまた船に取り乗せて、追い風時の間に吹きつきぬ。浜はわずかなるあまの小家にて、 わびしきほっけ寺ありここに茶を飲み酒を温めて夕暮れの寂しさ感に耐えたり寂しさやすまに勝ちたる浜の秋波の間や小飼いに混じる萩の散りその日の荒まし 東西に筆を取らせて寺に残す。露通もこの港まで出迎えて、美濃の国へと伴う。駒に助けられて、大垣の将にいれば、空も伊勢より来たり合い、越人も馬を飛ばせて、徐行が家に入り集まる。前線し、 傾向不死、その他、親しき人々、日夜とぶらいて、蘇生の者のに会うがごとく、かつ喜び、かついたわる。旅の物うさも未だ山ざるに、長月六日になれば、伊勢の仙愚を我慢と、また船に乗りて、はまぐりの、 二味に別かれゆく秋ぞ。End of 奥の細道